後日、原田さんのもとに60年前の壊れた桶が持ち込まれた。原田さんは桶や樽を作るだけではなく、修理にも力を注いでいる。タガが緩み、底板も外れている。古来からの方法で新しいタガに変える。修理にはマダケという柔軟性があり曲げに強いものを使う。生育する場所によって太さや長さが違うので、用途に合わせた竹を厳選している。工場に持ち帰り、細く裂き厚みを整える。厚みが均等になっていると綺麗に波打つ。いよいよ修理に入る。古いタガを外すのだが、全て外さずに一本は残しておく。これを外しちゃうと桶がこうバラバラになってしまうんですよ。だからこれ一本は残しておきます。まあ、あのタガが外れるっていう語源は、まあ、そこから来てるみたいですけどね。桶の大きさに合わせてタガを作る。職人独特の手際で正確に竹を編むことで強度が生まれる。頑丈なタガが完成した。これを締め込んでいく。木が脆いためわずかな加減で割れてしまう。一つタガが入ると残していた古いものを外す。これでバラバラになることはない。底板を入れ直し、残りのタガを入れていく。とりあえず入った、入ったね。60年前の桶がよみがえった。桶や樽はもともと直しながら使う道具なんですよ。直すっていうのがちょっと文化がなくなってきてるので、僕はまたあのそういった文化を、まあ、取り戻せたらなと思ってるんです。数日後、修理を終えた桶を依頼主が引き取りに来た。完璧やね。やっぱりね、古いけん、あの親もね、ちょっと心配しとったら治るかどうか。けど今見たら安心しました。ありがとうございます。いえ、こちらこそ。こうやって役に立てるっていうのが ね、まあ、こう頼ってきてくださったらね、それに応えれるような、風にね、まあ、やっぱり喜んでもらえるのが一番なんで。そんな黒沢さんは限られた資源である会津切りを大切にしたいと修理に力を入れている。持ち込まれたこちらの下駄、表面が傷つき鼻緒が傷んでいる。履く人を思い、一足一足心を込めて丁寧に仕上げる。傷んだ表面を焼き直す。焼き色をつけることで汚れが目立ちにくくなる。仕上げに新しい鼻緒に付け替える。黒沢さんによって下駄が生まれ変わった。
かつての座り心地を取り戻せるのか、修理人の腕に託された。材料が決まったら、まっすぐな塔を円にするため、まずフレームの型作り。バーナーで炙りながら加工する。表面の繊維を燃やすことで塔の反発力を奪い、形を定着させることができる。元に戻ろうとする力が強いので、型よりも小さくなるように曲げていく。そして修理人が手にしたのは、ため棒と呼ばれる道具。歪みのないフレームにするために調整を繰り返す。最後に両方の端を切断し固定。編んでいく塔の厚みを残して仕上がった。
修理人の手によりかつての塔のぬくもりがよみがえった。穴の開いていた座面は同じ模様のまま生まれ変わり、塔の美しさと力強さが息づいている。亀裂が入っていた箇所も塔を巻くことで補強され、元のデザインに違和感なく溶け込んだ。完成した椅子が依頼人の元へと届けられた。おお、すごい、新品みたい。すごい。いや、またこれで何十年またこれで持つでしょうか。長く持ちますよきっとこれ。あ、すごいすごい。すごい頑丈にできてる。